にちは、うせすまいです。毎週木曜に会えるイベント情報を更新してます。悪くない街でもイベントはあるかもしれません。今日は8月8日時点の最新情報です。チャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いいたします。まず、京都、屋外ボードのイベントです。12月14日土曜日、8時から、手払いの宴2024。俳優は、ハイアットフリーズ氏京都です。こちら、今日の屋外のイベントページに紹介掲載されております。イベントの詳細ですね、こちらに掲載されております。あと、イベントの内容とドレスコードを掲載されております。受付開始が来月9月3日の月曜日午前10時からになっております。紙試験、7月1日月曜から9月7日土曜日までです。17時半から22時、紙試験ビアガーデン。採用は紙試験ガブリン場です。こちら紙試験ビアガーデンのページできておりまして、こちらに開催期間とあと定休日ですね、掲載されております。ご予約ですね、画面の下の方にありますし、こちらのボタンから予約できるようになっております。次、フォント帳。8月3日土曜日から8月16日金曜日まで、17時から20時半です。フォント帳、ザ・プレミアム・モルツ、ビアホール、イン・カブレンズを。会場は、フォント帳・カブレンズの3回特設会場です。こちら、チケットピアのページにイベントのご紹介掲載されております。こちらからですね、チケット購入できるようになっております。次、祇園東。11月1日金曜日から、1月10日日曜日まで、13時と16時です。第65回祇園踊り。会場は祇園会館です。こちら、祇園踊りのページで出ておりまして、イベントの詳細ですね、こちらに掲載されております。あと、画面の下の方にあります、こちらの PDF ファイル。こちらに演目の内容詳細掲載されております。ここには画面の右下にあります、こちらのアイコンから購入できるようになっております。次、宮川町。複数イベント開催予定になっております。路地うさぎゲーマイコさんイベント。会場は各イベント会場です。こちら、路地うさぎっていうカフェが主催のイベントになっております。こちらですね、イベントの詳細な日時に掲載されております。あと、画面の下の方に行きますと、9月のイベントスケジュールも掲載されております。次、祇園ホーム。8月21日水曜日、19時から。毎月第3水曜日です。マイコハンとワロウソクの共に、今日の伝統文化に触れる。会場はホテルインターゲート京都市場品町1階特設会場です。こちらホテルインターゲート京都のイベントページに詳細掲載されております。こちらですね、次の開催日が8月21日水曜日。来月9月18日水曜日までスケジュール掲載されております。次、9月22日日曜日、全2回、13時と16時です。第21回金沢踊り。会場は石川県立音楽堂邦楽ホールです。こちら、金沢踊りのページできておりまして、こちらの開催要項演目、こちらにあります、チラシの PDF ファイルですね。こちらに、今年は9月22日日曜日に、祇園ホームの芸妓と舞妓が出演しますと、ご案内掲載されております。まず2ページ目の画像の方ですね。ご出演される方のお名前掲載されております。次、8月9日土曜日、15時から、第2回札幌踊り。会場は札幌市教育文化会館大ホールです。こちら、同心プレイガイドのページに掲載されております。こちらのですね、札幌踊りの開催概要の箇所に、両方の方でご出演される方のお名前、こちらに掲載されております。次、定期公演です。毎日、全5回、13時半と、14時20分と、15時と、16時と、16時半です。ハワイ芸術資料館、超前披露。会場は、祇園課外芸術資料館です。こちらですね、祇園課外芸術資料館の、イベントご案内ページに掲載されております。こちら、スケジュール1回目から5回目まで掲載されております。チケットの予約ですね、こちらボタンからできるようになっております。まず、同じ画面の下の方ですね。舞妓さんと芸妓さん。記念撮影できますよとご案内出ております。スケジュールは1日2回でご案内出ております。こちらはですね、当日のチケットのみということになっておりますので、オンライン予約できない形になっておりますので、ご注意ください。次、定期公演です。毎日、全2回、18時と19時、イオンコーナー。会場は、イオン工具、パブレン情報衝撃量です。こちらはですね、今日の我が家のイオンコーナーご案内ページに掲載されております。イオンコーナーでは7つ演目を披露される形になっておりまして、そのうちのですね、今日前の方
方に迷子さんが夢中される形になっております。こちら画面の下の方にありますボタンからチケットを購入できるようになっております。次、関西、有馬芸妓。7月26日金曜日から8月18日日曜日まで。夜8時半から22時。有馬両夫ビアガーデン。会場が有馬道浸水広場です。こちら有馬温泉のイベントページでご案内掲載されております。で、イベント内容の紹介の箇所に、有馬芸妓の踊りがありますよとご案内出ております。予約ですね、こちらも下のボタンからできるようになっております。次、7月15日月曜祝日から、来年の3月28日まで開催のイベントになっております。で、1時から13時半です。有馬芸妓文化講演会。会場が芸妓カフェ糸です。こちら、有馬芸妓さんのホームページにご案内掲載されております。観覧無料の講演会です。お気軽にお楽しみくださいとご案内出ております。こちら画面の下の方にです。講演日掲載されておりまして、次が8月の9日金曜日。あと、お盆の季節ですよね。12日、15日、あと16日まで。その後、9月、10月、11月、来年の3月までですね、始終掲載されております。次、定期公演です。毎週土日、12時から10時です。芸妓カフェ糸。会場は芸妓カフェ糸になります。こちら、芸妓カフェ糸の詳細掲載されております。土日限定12時から14時は、芸妓の踊りをご覧いただきます。予約は必要ありませんとご案内出ております。次、東京、浅草、8月24日土曜日、16時から、浅草花街入座式。会場が浅草ビオホテルアネックスロックです。こちら、浅草鍵盤のホームページでご案内掲載されております。こちらの第2弾、8月24日開催のイベントご案内、詳細掲載されております。次、8月18日日曜日、9月14日土曜日、集合時間は17時15分。船が出る時間は17時半です。芸者と農業館船、ウィズ・シェリー。会場は船宿・駒形です。こちらですね、角壁というライブハウスのイベントになっております。こちらにですね、イベントの詳細、掲載してあげております。8月18日です。船屋形船、こちらソールドアウトになっております。ですので、次が9月14日のみで、私になっております。募集される芸者さんが、浅草から志田さんとアザーザー、角壁の本宮さんご支援とご案内でております。次、10月5日、ルービー、1.2 回、13時と16時です。浅草踊り、会場は、台東区商売学習センター、ミレニアムホールです。浅草踊りのページで来ておりまして、イベントの詳細ですね、こちらにご案内でております。チケットの方にこちらのリンクからできるようになっております。次、定期公演です。毎週金曜日21時から、浅草芸者の踊り。場所は浅草ビオホテルアネックスロックです。こちら浅草ビオホテルアネックスロックのイベントページにご案内出ております。イベントの詳細ですね、こちらにご案内出ております。あと、画面の下の方であります、このボタンからウェブできるようになっております。次、八王子、8月20日火曜日、全2回、12時と18時半です。芸者テラスランチョンブディナー。会場はスープテラスです。こちら、ランチ&ディナーのお申し込みページにご案内掲載されております。詳細ですね、こちらにご案内出ております。画面の下の方ですね、開催日、詳細ですね、ご案内出ております。こちら、画面の下の方でですね、ご予約できるようになっております。次、9月14日土曜日、18時から、八王子芸者週ビアパーティー。会場は八王子エルシー、アンシャンテというお店です。こちら、インスタグラムにご案内掲載されております。詳細ですね、こちらにご案内出ております。次、9月20日金曜日、11時から、八王子芸者崩壊稽古。会場がソートテラスです。こちら、ソートテラスのイベントページにご案内出ております。こちら、画面の下の方に公開稽古のスケジュール、キャンセルされております。次が9月20日金曜日、その後10月と11月までスケジュール出ております。次、神楽坂、10月19日土曜日、1.3 回、12時と18時と16時です。第39回神楽坂踊り、会場は神楽坂劇場です。では、神楽坂組合さんのホームページご案内掲載されております。イベントの詳細画面の下の方に掲載されております。チケットの発売ですね、9月2日、月曜日10時からとご案内出ております。次、赤坂、9月21日水曜日18時から、さつきの宵、会場はバーのラインです。あと同じ会場ですね、9月20日金曜日18時から、こちら菊丸の宵、会場同じバーのラインです。こちらバーのラインの
イベントご案内詳細があるので、下の方にゲストサブ取りをして、いろいろですね、8月のお知らせのところに、さつきの用意。あと、下の方に9月20日、秋由美、菊丸の用意、こちらに掲載されております。次、11月9日、リュウビー、っていうわけから、第2回札幌大、会場は札幌市教育文化会館大ホールです。こちら、同心プレイガイドのページにご案内掲載されておりまして、こちらの画面の下の方にですね、ご出演される方のお名前、掲載されております。赤字部フェロイッコさんがご出演されますとご案内でております。次、関東、箱根、8月17日土曜日、9月7日土曜日、21日土曜日、全2回、20時と21時です。ナイトフラット芸者、会場は箱根湯本鍵盤1回ホールです。こちら、箱根湯本芸能組合さんのホームページでご案内掲載されております。イベントの詳細ですね、こちらに掲載されております。次、水戸茨城。9月26日土曜日、18時半から、第7回、舞方おしゃらい会。会場は山口楼本店です。こちら、水戸芸能史協会のホームページで掲載されております。詳細ですね、こちらに掲載されております。次、北海道東北、小川地芸儀、8月10日土曜日、平地図遊本から、平地図日曜日は12時半からです。新潟祭り、会場は、町ルフル広場です。こちら、新潟祭り2024の行事スケジュールの箇所に掲載されております。こちら、8月10日土曜日、お祭り広場、豊町芸儀の方々ご出演されますとご案内でております。こちらにあります、ステージイベントプログラムに詳細掲載されておりまして、豊町芸儀の方々11時15分ご出演でお名前掲載されております。あと、次の日の8月11日日曜日祝日、この日は12時半からご出演されると、ご予定に掲載されております。次、8月23日金曜日、31日金曜日、31日土曜日、9月は7日土曜日、14日土曜日、20日金曜日、21日土曜日、12日からです。新潟かごいチェア、会場は、かっこ大勢、かっこホタルです。じゃあ、新潟市の公式観光情報サイトの方に、イベント情報を掲載されております。こちらにですね、開催日と秋情報を掲載されております。こちら31日ですね、秋がもう×になっております。8月に開催されます、かっこ大勢でのスケジュール詳細ですね、こちらに掲載されております。その後9月ですね、会場かっこホタル、こちらにスケジュール掲載されております。申し込みですね、画面の下の方にあります、このボタンからご予約できるようになっております。次、9月29日日曜日、全2回、12時と15時半です。第36回、古町新潟踊り、会場がリュートピアです。こちら、新潟市民芸術読配館、リュートピアの方に、イベント情報を掲載されております。チケットの販売開始されておりまして、こちらのリンクからチケットを購入できるようになっております。次、10月20日日曜日、1時半から、古町芸技体験&酒セミナー、会場は、両手ナビチェアです。こちら、E プラスの方にイベント情報を掲載されておりまして、画面の下の方ですね、こちらからチケットを購入できるようになっております。次、9月7日土曜日から、1月16日土曜日まで、室町芸妓と日本史を知る、港町新潟の野外文化体験。会場は、新潟市内の各料亭が俳優になります。こちらですね、20代から30代の方限定の特別価格で提供されるイベントになっております。若い世代20から30代の方々にその魅力を知っていただきたいと考えて、計画されたイベントですとご案内でております。イベントの内容のスケジュール感ですね、こちらに掲載されております。こちら画面の下の方、9月に開催されるお店、詳細ご紹介出ております。あと10月のお店をこちらに詳細ご案内出ております。あと一番最後ですね、こちら11月のお店、詳細ご案内出ております。次、札幌、8月17日土曜日から、8月31日土曜日まで、毎週土曜日の16時からです。仮想のすすきの芸者ショー。会場は、ここのすすきのです。こちら、ここのすすきののイベントご案内ページに掲載されております。3週連続で開催されるイベントですとご案内しております。場所は3階屋内広場、ここのスクエア。札幌名義での芸者集による特別ステージを開催いたしますとご案内出ております。次、
11月9日土曜日、15時から、第2回札幌踊り、会場は札幌市教育文化会館大ホールです。こちら、同心プレイガイドのイベント紹介ページに掲載されております。チケットですね、発売開始されております。ゲストとしてですね、東京から、赤坂のいくこさん、京都から祇園甲府の方々、ご出演される方のお名前、こちらに掲載されております。次、山形舞子と佐賀舞子の合同イベントです。8月31日土曜日、18時半から、山形舞子、佐賀舞子と食の集い、会場はチェリー&サガエ2階です。こちら、チェリー&サガエのイベントご案内ページに掲載されております。イベントの詳細ですね、こちらにご案内出ております。携帯購入はこちらのボタンから購入できるようになっております。次、秋田舞子。8月2日金曜日から8月30日金曜日まで、毎週金曜日の16時開催です。福田舞子も吹き水。会場は秋田オーパです。こちら秋田オーパのイベントご案内ページに掲載されております。秋田舞子さんがですね、お店の前で打ち水を行いますというイベントになっております。次、定期公演です。毎週土曜日。全2回、12時と15時です。松下秋田舞子劇場。会場は秋田文化産業施設松下です。こちら気軽に秋田舞子というページにご案内掲載されておりまして、お昼の部、毎週土曜日開催のランチ付きの無料鑑賞会ですとご案内しております。こちら画面の下の方にありますボタンからご予約できるようになっております。あともう一つは昼下がりの部、毎週土曜日開催のお茶会付きの無料公演ですとご案内しております。こちらも画面の下の方にあります、こちらのボタンからご予約できるようになっております。次、サバタマイコ、定期公演です。全2回。ランチ付きの演舞鑑賞イベントは12時から。演舞のみ鑑賞するイベントは10時からです。舞子御前、舞子演舞鑑賞。会場が相馬楼です。では、相馬楼にページにご案内掲載されております。では、ランチ付きの無料鑑賞イベント舞子御前。イベントの詳細ですね。こちらにご案内しております。ご予約こちらのボタンからできるようになっております。あともう一つ下にあります、演舞のみ鑑賞するイベント。こちらに詳細のスケジュールご案内しております。ご予約こちらのボタンからできるようになっております。次、中部。金沢と名古屋と安城、あと岐阜の合同イベントになります。10月9日、土曜日、18時半から、金沢ゲーと遊ぶ名古屋の宴。会場は名古屋東急ホテルです。こちら名古屋東急ホテル石川応援プロジェクトというページでご案内出ております。イベントのチラシ画像はですね、こちらに掲載されておりまして、詳細ですね、こちらにご案内出ております。あとチラシの裏側の画像ですね、こちらにご支援される方のお名前とお写真掲載されております。こちらのページの下の方にですね、ご支援される方のお名前と詳細ご案内するので掲載されております。で、金沢ゲーギー。8月16日金曜日、17時から、金沢芸妓の舞。会場は石川県立美術館ホールです。こちら石川県のお知らせページに掲載されておりまして、8月近くまでこちら開催終わっておりましたので、次が最終日の8月15日金曜日、地形庁の方々がご支援されるイベントになっております。申し込みですが、画面の下の方にあります、このリンクからできるようになっております。次、9月20日金曜日から、9月23日月曜祝日まで、全2回、平山寺と16時です。第21回金沢踊り、対応は石川県立音楽堂音楽ホールです。こちら、金沢踊りのページがありまして、こちらの会社要項演目、こちらにイベントの詳細掲載されております。あと、金沢踊り開催期間中ですね、お茶席が設けられますとご案内出ております。あと、金沢踊りの詳細、こちらのチラシの PDF ファイルですね。こちらのチラシ画像の2枚目、ご出演される方のお名前と演目の詳細、掲載されております。次、定期公演です。4月から3月まで開催されているイベントになります。毎週土曜日13時から、真田芸妓の本物の芸に触れる旅、会場は、瀬谷町の各お茶屋さんになります。では、金沢市の韓国公式サイトに掲載されているイベントになります。こちらにですね、開催式ギアが掲載されておりまして、次は9月7日土曜日から開催に予定になっております。その後来年の3月29日まで式ギアが掲載されております。ご予約こちらのボタンからできるようになっております。次は放送ギア編、8月9日金曜日、19時から、マイコバー、会場はバーカナリアです。
ちらですね、インスタグラムにご案内掲載されております。詳細ですね、こちらにご案内出ております。次、10月5日土曜日、16時半から、屋上の戦場お座敷遊び。会場は、向かい関門線待合場です。こちらですね、大名古屋ツアーズというイベントをご案内ページに掲載されております。イベントの詳細ですね、こちらにご案内出ております。あと、画面下の方ですね、当日のイベント内容とスケジュール詳細掲載されております。ですね、画面の下にありますこのボタンからできるようになっております。次清水芸劇9月から11月に開催される予定のイベントになって、今年の9月から11月に開催される予定のイベントになっております。12時からです。昼の芸妓の踊り鑑賞会秋、会場は静岡市内の料亭になります。こちら静岡伝統芸能振興会のページにご案内掲載されております。昼の芸妓の踊り鑑賞会日程一覧掲載されておりまして、一番最初は9月21日土曜日、その後10月と最終は11月26日火曜日でご案内掲載されております。次、下呂温泉定期公演です。8月の土日に開催予定になっております。芸妓さんの舞、会場が下呂温泉合掌村シルサギザベース。次は下呂温泉合掌村のイベント情報ページに掲載されております。次が10日と19日土日、その後お盆シーズンですね、12日から18日まで連日開催予定になっております。公演時間ですね、詳細こちらにご案内掲載されております。次、来年年明けですね、1月31日金曜日、その後2月2日日曜日、4日火曜日、6日木曜日、8日土曜日です。それぞれ全2回、19時と20時です。ウィアのライトアップ、会場は下呂温泉合掌村シルサギザです。では下呂温泉合掌村のイベント掲載ページに掲載されておりまして、期間限定のこちらですね、冬のライトアップの期間中、一旦芸妓の舞がありますとご案内出ております。ライトアップ自体は1月30日木曜日から2月9日日曜日まで開催ですとご案内出ております。次、熱海芸妓、8月9日金曜日、10日土曜日、全2回、16時と18時です。熱海芸妓鍵盤の両者、会場は熱海芸妓鍵盤かぶり場です。こちらですね、熱海芸妓ホッキー連合組合のページに掲載されております。こちらですね、農論祭のお知らせ掲載されております。次、定期公演です。毎週土日19時から花の舞、会場は熱海芸妓鍵盤かぶり場です。こちら花の舞のご案内掲載されておりまして、毎週土日1月1回公演でご案内掲載されております。次、四国道後温泉、8月11日日曜日20時から松山の夜の一時、会場が城山公園です。こちら道後温泉のイベントご案内ページに掲載されております。演目が4つありまして、狂言と、あとお座敷舞踊ですね、あと和太鼓、あと時代演劇舞踊がありますとご案内いたします。真ん中のお座敷舞踊の方に芸妓の方がご出演されるとご案内いたします。ご予約ですね、こちらの段からできるようになっております。次、松山、8月31日土曜日、テーブルから横井和弘賞、会場は観音寺グランドホテルです。こちら松山鍵盤のイベントご案内ページに掲載されております。イベントの詳細とご出演される方の名前ですね、こちらにご案内いたします。次、土佐芸妓、7月25日木曜日から8月31日土曜日まで、17時から22時です。土佐芸妓舞妓鏡川テラスビア、場所は料亭浜町です。こちら X の方にご案内出ておりまして、イベントの詳細ですね、こちらのチラシ画像に掲載されております。次、九州博多、9月12日木曜日16時から、9月28日土曜日は13時からです。博多芸妓公演9月公演、会場は博多伝統芸能館です。以来、博多伝統芸能館の公演情報のページにご案内出ております。で、10月公演までですね、スケジュール次第掲載されておりまして、次の公演がこちらの9月12日、その後こちらの9月28日ですね。それぞれこちらからご予約できるようになっております。で、9月3日火曜日、18時から、博多芸妓の遊兵、会場は宮前芸品館東明殿です。こちらも博多伝統芸能館の公演情報のページにご案内出ておりまして、博多芸妓の遊兵というディナーショーを開催しますとご案内出ております。イベントの内容と演目の詳細ですね、こちらにご案内出ております。申し込みですね、画面の下の方のこのボタンからご予約できるようになっております。次、11月1日金曜日は18時から、11月2日土曜日は
12時と18時からです。1月3日日曜日17時からです。夫婦会、会場は両亭佐賀のフォーカーサンポルスホテルです。こちら今回お申し込みページでご案内掲載されていまして、11月1日金曜日と1月2日土曜日は両亭佐賀の米会場される形になっております。最終日の11月3日日曜日はフォーカーサンポルスホテルで会場に出れる形になっております。次、長崎、2月9日月曜日18時半から愛知県長崎ボリューム25、会場は史跡料亭花月です。こちら史跡料亭花月のイベントご案内ページに掲載されております。東京の浅草で活動されております松野屋ホチコーさんが募集されるイベントになっておりまして、ここに長崎の芸人の方々ですね募集される形になっております。次、嬉野の温泉、10月20日日曜日12時半から嬉野伝統芸能保存会5周年公演、会場は橋間市民文化ホールです。こちら嬉野伝統芸能保存会のページにご案内掲載されております。こちらのイベント情報の箇所にご案内出ておりまして、こちらにご出演される方のお名前詳細掲載されております。次、定期公演です。毎週水曜日12時から憩い座の日、会場は憩い座です。こちらダメの下の方にご案内掲載されておりまして、こちらの定期イベント内容のご紹介の箇所にご案内出ております。こちら憩い座の日無料でお稽古見学できますとご案内出ております。今週のイベント情報は以上です。来週がですねお盆になっておりまして、チャンネル更新はちょっとお休みいただいて、次回の更新ですが8月22日木曜日を予定しております。皆様もですねぜひ良い夏休みを過ごしください。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。